お腹すいた。うまい。風味出てるでしょ。納豆ついちゃった。うわー、うまっ。パパッ。はい、骨なしサバ食べやすい。ご飯まあちょうどいいね。俺の好きな硬さ。納豆汁うまいわ。久しぶりに作った。醤油かけようかな。醤油かける派なのよね、漬物に。かけるかけない。じゃあそっちいいよ、好きなだけ。いい、これいい。じゃあかける。ちょいかけ。うまっ。最高の朝飯だ。